人映ってその世界に僕がいるなんて保証のない未来に期待してしまうこととは願ってるんだ。君の声、君の性格、気まぐれなわがまま僕にだけ見せる表情触れていたいなずっと It's you and you 描いた未来が不確かでも It's you and you